この動画では、DNS とは何か、どのような理屈で変更した方が良いのか、などを話しています。お前ら、ネットサーフィンしてて変な違和感とかないかい？なんか遅いなぁとか思ったことないか？詳しく、実はな、お前らが使ってるネット、本来の速度の半分も出てねえんだぞ。え、マジで？どういうこと？しかも、セキュリティもガバガバなんだよ。またお前か。いつもの妄想かよ。いやいや、マジな話だって。DNS ってのを変えるだけで、爆速になるんだぞ。DNS？ それって何？簡単に言えば、ネットの住所録みたいなもんだ。ほう、続けろ。今使ってる DNS、プロバイダーが勝手に決めてるんだよ。それが遅いし、セキュリティもいまいちなんだ。知らなかった。でも変えるの難しそう。いや、超簡単だぞ。たった1分で設定できる。1分で？お前、インチキくせえな。まじまじ。ちょっと設定変えるだけで、サクサクになるんだって。本当に？私にもできる？もちろん。ババアでもできる簡単設定だぞ。ババアって、失礼ね。そんな簡単に早くなるなら、なんで今まで誰も言わなかったんだ？そやあな、プロバイダーが儲からなくなるからさ。え、そんな裏があるの？そうそう。お前らの検索履歴とか全部見られてんだぞ。また陰謀論か。お前ほんと好きだな。陰謀じゃねえよ。これが現実なんだって。怖いわ。じゃあ、どうすればいいの？簡単だって。DNS を変えるだけ。Google とかクラウドフレアのやつにすりゃいい。具体的にどうやるんだ？そう焦るなって。順番に説明してくから。ねえねえ、その DNS ってやつ、もうちょっと詳しく教えて。じゃあまずは DNS の基本から説明するわ。でも、DNS の説明は難しいんだよな。でも、わかりやすく言うと、DNS はドメインネームシステムの略で、インターネットの電話帳みたいなもんだ。電話帳？どういうこと？例えばな、お前らが Google、COM にアクセスしようとするとき、実はパソコンは Google、COM って言葉じゃわからねえんだよ。つまり IP アドレスが必要ってことか？そうそう、お前わかってんじゃん。パソコンは IP アドレスっていう数字の羅列しか理解できねえんだ。じゃあどうやって Google、COM にアクセスできてるの？そこで DNS の出番だ。DNS が Google、COM を 172.217、161.78 みたいな IP アドレスに変換してくれんの。で、それがどう速度に関係するわけ？そこが重要なんだよ。DNS の性能で、その変換の速さが全然違うんだ。そうなんだ。でも、プロバイダーの DNS じゃダメなの？そうなんだよ。プロバイダーの DNS って、だいたい遅いんだわ。じゃあ、早い DNS に変えれば、ネットも速くなるってわけか。そういうこと、よくわかってるじゃねえか。私みたいな初心者にもわかる？大丈夫だって。昔はさ、ダイヤルアップの時代があってな。またジジイの昔話か？うっせえな。今の若いもんは恵まれてるんだよ。昔はね。DNS の話に戻していいですか？あ、そうだった。DNS を変えると、セキュリティも上がるんだぞ。それはどういう仕組みだ？例えばな、悪い DNS だと、お前らが Amazon、Go、Zip って入力しても、偽サイトに飛ばされる可能性があんだよ。怖い。ちゃんとした DNS なら、そういうのを防いでくれるんだ。でもそんなの本当にあんのか？あるある。実際にあったんだぞ。知り合いがな。ちょっと待って。どうやって安全な DNS を選べばいいの？そこなんだよ。Google とかクラウドフレアの DNS がおすすめなんだ。具体的な名前が出てきたな。詳しく教えてくれよ。じゃあそこら辺の説明に入るか。まずはな、現在の DNS の問題点について話すぜ。まず速度の問題だ。プロバイダーの DNS は遅いんだよ。どのくらい遅いの？そうだな。例えば、サイトを開くのに1秒かかるところに、3秒かかったりするんだ。それは確かに気になるな。でしょ？しかも、それだけじゃないんだ。他にも問題があるの？ああ、セキュリティの問題もでかいんだ。またか。お前、本当に心配性だな。マジなんだって。プロバイダーの DNS は、お前らの履歴を全部見られるんだぞ。え、マジで？それって怖くない？そうなんだよ。例えば、お前がハゲ治療、でググったとするだろ？おい、なんでハゲなんだよ。例えばの話だって。そのデータが全部プロバイダーに筒抜けなんだよ。それってプライバシーの侵害じゃない？しかも、そのデータが漏洩したりする可能性もあるんだ。確かに気になるな。他にも問題点はあるのか？まだあるんだ。DNS ハイジャックってのもあるんだぜ。DNS ハイジャック？それって何？簡単に言えば、お前らが入力した URL を勝手に別のサイトに飛ばすってことだ。はぁ？そんなことあんのかよ。例えば、お前が銀行のサイトにアクセスしようとしても、偽サイトに飛ばされる可能性があるんだ。
それって下げられちゃうってこと？そうそう。怖いだろ。そんなの防げないのか？いや、防げるんだ。ちゃんとした DNS を使えばな。どうすればいいの？そこなんだよ。Google とかクラウドフレアの DNS を使えば、かなり改善されるんだ。ふーん、でもそんなの本当に効果あんの？あるって。俺が実際に使ってるんだから。じゃあ具体的にどう変わったの？サイトの読み込みが明らかに早くなった。それに、セキュリティも向上したんだ。具体的な数字とかあんの？例えばクラウドフレアの DNS だと、平均応答時間が14ミリ秒くらいなんだ。ミリ秒って何？1秒の1000分の1だよ。つまり、めちゃくちゃ早いってことだ。意外とすごいんだな。そうなんだよ。しかも、これ無料でできるんだぜ。え、無料なの？じゃあ、私もやってみたい。じゃあ、次は具体的な設定方法を説明しようか。じゃあ DNS を変更するメリットについて詳しく説明するぜ。まず一番のメリットは、やっぱり速度アップだな。どのくらい速くなるの？そうだな、場合によっては2倍以上速くなることもあるぜ。マジか。そんなに違うのか？特に混雑時なんかは顕著だぜ。それはすごいね。それだけじゃないんだ。セキュリティも大幅に向上するんだぜ。またセキュリティか。本当にそんなに違うのか？違うって。例えば、フィッシング詐欺のサイトとかも、ブロックしてくれるんだぜ。そんなことまでしてくれるの？特にクラウドフレアなんかは、マルウェアのサイトも自動でブロックしてくれる。それは便利そうだな。しかも、プライバシーの保護も強化されるんだ。どういうこと？要は、お前らの検索履歴とかが、プロバイダーに筒抜けになるのを防げるってことだ。そんなことまでできるのか？ああ、特に DNS オーバー HTTPS ってのを使えば、さらに安全になるんだぜ。DNS オーバー HTTPS？ なんか難しそう。まあ、難しい名前だけど、要は通信を暗号化してくれるってことだな。他にもメリットはあるのか？そうだな。IPv6 対応の DNS を使えば、次世代のネットにも対応できるぜ。IPv6 って何？簡単に言えば、新しいネットの規格みたいなもんだ。将来的にはこっちが主流になるんだぜ。そんな先のことまで考えられるのか？当たり前だろ。技術はどんどん進化するんだからよ。そんなにいいことばかりなの？デメリットはないの？まあ、強いて言えば。設定を間違えると、一時的にネットに繋がらなくなる可能性はあるな。おい、それは結構重要な情報じゃねえか？でも大丈夫。ちゃんと手順通りにやれば問題ないって。やっぱり難しいの？いや、そんなことないって。本当に簡単だから。お前、それ、本当に大丈夫なのか？当たり前だろ。俺が保証するよ。ちょっと不安になってきた。大丈夫だって。むしろ、今のままの方が危険なんだぜ。どういうことだ？だから、今の DNS だと、さっきも言ったけど、フィッシング詐欺とかの危険があるんだよ。じゃあ、やっぱり変えた方がいいのかな？そうそう。百里あって一概なしだぜ。話を聞く限りじゃ、確かにメリットは大きそうだな。だろ？次は具体的な設定方法を説明しようか。じゃあこれからおすすめの DNS サービスについて説明するぜ。まず一番のおすすめは、クラウドフレアのやつだな。クラウドフレア？なんか難しそうな名前。名前は難しいけど、使い方は簡単だぜ。IP アドレスは 1.1。1.1 と覚えるだけでいい。確かに覚えやすいな。性能はどうなんだ？そこがすごいんだよ。世界最速と言われてる。本当に？公式の発表だとな、平均応答時間が14ミリ秒らしいぜ。でもそれって実際どれくらい早いの？例えば、ページの読み込みが1秒だったのが 0.5 秒になるくらいの違いかな。わぁ、それはすごい。しかも、セキュリティも超強力なんだ。DNS クエリの暗号化もしてくれる。ほう、なかなかやるじゃないか。次におすすめなのが、Google のパブリックだな。IP は 8.8。8.8？ あれ？ Google もやってるの？しかも無料でな。性能も申し分ない。Google って個人情報集めまくってるんじゃないのか？でも、DNS に関しては匿名化してるらしいぜ。じゃあ、安心して使えるの？十分安全だよ。ただ、クラウドフレアの方が若干早いかな。他にはないのか？ OpendNS ってのもある。こいつは、フィルタリング機能が強いんだ。フィルタリング？それって何？簡単に言えば、有害サイトをブロックする機能だな。子供のいる家庭なんかにはいいかもしれん。そんなのもあるのか。でも速度は他の3つに比べると若干劣るな。じゃあ、やっぱりクラウドフレアが一番いいの？総合的に見ればな。自分の環境に合わせて選ぶのが一番だぜ。環境って、具体的には？例えば、地域によって速度が変わったりするんだ。地域で変わるの？サーバーの位置とかで変わるんだよ。日本だとクラウドフレアが最強だけど、
場所によっては Google の方が早いこともある。そこまで考えなきゃいけないのか。そこまで気にしなくてもいいけどな。どれ選んでも、今よりは絶対良くなる。じゃあ、私はクラウドフレアにしてみようかな。いいね。じゃあ次は、具体的な設定方法を説明するぜ。まずは Windows のやつからな。私 Windows なんだけど、難しくない？大丈夫だって。超簡単だから。まず、コントロールパネルを開いてくれ。おい、コントロールパネルってどこだよ。ああ、そうか。スタートメニューでコントロールパネルって検索すりゃいいんだよ。私も Windows なんだけど、見つかった。そうそう、それ。次は、ネットワークとインターネットってとこ押してくれ。おいおい、マジで大丈夫なのかよ。変なことになったらどうすんだ？心配すんな。ちゃんと元に戻せるからよ。え、次は何するの？ネットワーク接続ってとこ行って、今使ってる接続を右クリック。そんで、プロパチ、な。おう、ここまではわかった。で、インターネットプロトコルバージョン4ってのを選んで、プロパチ、押すんだ。ちょっと待って、ついていけてない。ごめんごめん。じゃあもう一回ゆっくり説明するわ。私は大丈夫。次は？次の DNS サーバーのアドレスを使う、にチェック入れて、優先 DNS サーバーに 1.1.1 代替 DNS サーバーに 1.0.0.1 って入れるんだ。それクラウドフレアのやつだろ？ Google 使いたいんだが。ああ、そっか。Google なら 8.8。8.8 と 8.8。4.4、な。入力したよ。これでいいの？おう、バッチリだ。OK、押して完了。お、俺もできたわ。本当に早くなってんのか？試してみりゃわかるだろ。ブラウザ開いてサイト見てみ。本当に早くなった気がする。だろ？言った通りだろ？確かに早くなった気はするな。じゃあ次は iPhone な。私 iPhone だよ。教えて。iPhone は超簡単。設定、アプリ開いて、Wi-Fi、選んで。うん、開いたよ。今繋がってる Wi-Fi の右にある i マークをして、下の方にある DNS を構成ってとこタップな。俺 Android 使いなんだが。ああ、Android か。ちょい違うんだよな。設定、矢印、ネットワークとインターネット、矢印、プライベート DNS、な。Windows 設定したけど、iPhone もした方がいいの？ああ、できればな。デバイスごとに設定した方がいいんだ。マジかよ。めんどくせえな。一回やっちまえば終わりだぜ。その後の快適さを考えや、やる価値は十分あるって。私、Mac 使ってるんだけど。おっと、忘れてた。Mac は、システム環境設定、から、ネットワーク、選んで、詳細設定の DNS タブでできるぜ。結構デバイス多いじゃねえか。全部やんの？まあな。でも、一回やっちまえば楽になるんだって。最後に注意点とまとめをするぜ。まず大事なのはこの設定はネット回線自体を速くするわけじゃねえってこと。じゃあ何が速くなるの？サイトの読み込みとかだな。例えば、YouTube の動画がすぐ再生されるようになるとか。つまり体感速度が上がるってことか。だから、速度テストの数値は変わらねえんだ。そうなんだ。知らなかった。地域によって効果が違うってのも覚えといてくれ。そんなの聞いてねえぞ。どういうことだ？つまりよ、場所によってはあんまり変わんないこともあるってこと。じゃあ意味ないじゃん。そうじゃねえんだ。ほとんどの場合は良くなる。ただ劇的に変わらないこともあるってだけさ。他に気をつけることは？そうそう。設定間違えるとネットに繋がらなくなる可能性があるから気をつけろよ。怖いんだけど。大丈夫だって。ちゃんと手順通りにやれば問題ない。それに、元に戻すのも簡単だし。そもそもプロバイダの DNS 使ってや安全なんじゃねえのか？それが違うんだ。プロバイダの DNS だって、ハッキングされる可能性はあるんだぜ。え？そうなの？実際にあったんだ。2チャンネルでな。DNS ハイジャックされて大騒ぎになったことがある。マジかよ。怖えな。だからこそ、ちゃんとした DNS 使った方がいいんだよ。無料で大丈夫なの？何か裏があるんじゃ。そう思うのもわかる。Google もクラウドフレアも、ちゃんとしたポリシー持ってるんだ。でもデータ収集とかすんじゃねえの？それが意外とやってないんだ。特にクラウドフレアなんか、24時間以内にログ全部消すらしい。そうなんだ。安心かも。あとはな、これ一回やっただけじゃダメだぞ。たまにチェックした方がいい。めんどくせえな。なんでだよ。だってよ、プロバイダーが勝手に設定戻すことあんだよ。アップデートの時とかにな。そうなの？知らなかった。そうそう。だから、時々チェックな。まあ、年に一回くらいでいいけどさ。なんか面倒くさくなってきたな。そんな大変じゃねえって。5分もあれば終わるんだから。じゃあ、やってみようかな。怖いけど。そうだな、やってみて損はないぜ。わからないことあったら聞いてくれよ。おう、
サンキューな。なんか詳しいじゃねえか。まあな。ネットは人生の一部だからよ。快適に使えた方がいいだろ。うん、わかった。頑張ってみる。よしよし。じゃあ、みんな頑張れよ。快適ネットライフを。ご視聴ありがとうございました。